大谷翔平さん、昔と比べて明らかに顔がデブってしまう。翔平、嘘だろ、翔平。二重顎で草。今、110kg近くあるらしいな。どっちもムラムラするから好き。年取ったら顔みんな太るからしゃあない。顔パンパンのおっさんも若い頃はシュッとしてたんや。みんな何か引退したら反動がすごくてめちゃ太りそうだけど、若い頃ってハムファンしか追っかけいなかったよな。かっこいいけど国民的じゃなかった。加藤純一みたいな劣化の仕方だな。太りすぎて草。ハゲなさそうなのが羨ましいわ。肥満は治せるけどハゲは簡単ではない。全スカタイプやと思う。遺伝子ではハゲないけど帽子のせいでハゲる。たとえどんな似顔が太っても顔が小さいのが羨ましいわ。シーズン中は太めにしてるんやろ。痩せてたら体力持たないやろ。ラーメンすすってそう。すするやん。今回は以上です。ご清聴ありがとうございました。チャンネル登録高評価よろしくお願いいたします。